山takoをして月昇ることを阻止。とは、前後の一つで、大器晩成を意味する言葉です。山が高いと月が昇るのが遅くなりますが、ひとたび山の上に姿を現した月は、辺りを明るく照らすほどに輝きを放ちます。たとえゆっくりとしたペースでも、努力を続けることで、やがてその能力は高く輝く月のように、誰の目にも明らかになります。また人それぞれ成長のペースは違うので、人と比べるのではなく、自分自身のペースで進んでいくことの大切さも伝えています。